理研 CDB から来ました二階堂です。なんか皆さん自己紹介してるんですけど、自己紹介しないといけないっていうことにちょっと僕は気づかなくてですね。ツイッターとか見てる人だけが来るのかと思ってたんですけど、今日はまあツイッターは皆さん見てるので、僕はツイッターの話はせずに、ボーノさんの方からGoogle プラスの話をしてくださいっていうことだったので、それについて話したいと思います。ちょっと前のお二人とかボーノさん結構漫談うまくて面白い感じだったんですけど、ちょっと笑いどころとかあまり用意してきてなくて、結構真面目なプレゼンなんですけども、10分お付き合いください。主に共同研究の話をしようと思ってまして、なんで共同研究を僕らするのかっていうと、まあヘテロジェナイティ、いろんな研究者が、集まって研究するっていうのが良いサイエンスを、生むというふうに考えています。で特に、僕がやっている次世代シーケンサーの分野に関しては、シーケンサーにどうやってサンプルを持っていくかっていう、そのバイオテクノロジーの部分 と、実際に、バイオロジーの問題を解くわけですから、モルキュラーバイオロジー、セルバイオロジスト、あるいは僕のように、情報処理をするようなバイオインフォマティックスの人や、明らかになったことをイメージングで、証明するとか、まあ、いろんな分野の人が必要になるわけです。で、まあ、こういう人たちがコラボレーションをするっていうのはなかなかこう難しいことでですね、特にいろんなファシリティとか機械を使うので、全国に散らばってたり世界中に散らばってる人と研究しないといけない。でこれは非常に難しい問題で、去年プロスワンに出た論文でコラボレーションと研究者の物理的な位置について調べた社会学的な論文が出ています。でこの仕事によると、論文のサイテーションの数ですね、要は論文のインパクトと著者の位置っていうのに関係があると。で彼らは、3万5000ぐらいの論文をサーベイして、論文の著者の、かなり高解像度の物理的な位置を、地球上にマップして、その距離っていうのを測って、その関係っていうのを調べています。で X 軸が距離ですね、著者間の距離で、こちらはサイテーションの数で、やっぱ近いとハイインパクトなジャーナルに出ているっていうのがあります。なので、まあ、近くにいてディスカッションできるっていうのは非常に重要なことです。で他にも社会学的な、調査がいくつかありまして、これは都市の研究とかをしている人の、お話の中にこういうのがあって、グループを2群に分けます。で、直接会って協力ゲームをさせるようなグループと、電子的にメールとかを使って、ディスカッションしながら何かゲームを解くって時に、どっちが成績がいいかっていうと、やっぱり、対面で会ってる人と、ゲームをした方が成績がいいというような調査があります。でまあこれは何かと似ているなと僕は調べていて思ったんですけど、まあ、なんか遠距離恋愛と非常に似ているんじゃないかと思っています。で、僕の個人的な話、これちょっと録音されてるっていうのを全然知らなかったので、でも言っちゃうんですけど、これまでの人生の総遠距離恋愛年数 5.5 年ぐらいで、研究者だったら結構あると思うんですよね。でまあ、そのうち 1.5 年が、2次元との恋愛なんですけども、相手は高校生なので生活のリズムが合わないんですね。でこれは非常に大切な問題で、レッドとドライブの生活が合わないんですね。夜の方が静かで研究に集中できる、でも機械を使って研究しないといけない人は昼来ないといけないんです。で遠距離恋愛についてちょっと論文をサーベイしてみますと、お茶大が結構そういう研究をされていまして、まあ、女子大らしいこう視点で研究されてるんですけど、その論文の中にですね、こういう
セリフというかセンテンスが出てきます。で、まあ、なんでこういう結論に至ったかっていうのは、遠距離恋愛してる人インタビューしたりミクシーで聞いて、その遠距離恋愛コミュっていうのがあるらしいんですけど、そこでアンケートを取ったりっていうサーベイの論文がありまして、その中に2つ大事なことがあると。で、1つは相手が何をしているかを知ること、でもう1つは、まあ、やりすぎないってことですね。もうプライバシーがある中で相手が何してるか、今何してるかっていうのを知りたいっていう、この2つを両立することが重要だと。で、まあ、この研究はそれを提供するインターフェースっていうか、機械を作りましょうっていう研究なんですけども、そういうことを言ってると。まあ、つまりこういうことで、ずっと僕なんかはデータを待ち続けるわけですね。ウェットのデータが出てで、そのまま待ち続けてパブリケーションが出ないで死ぬっていうような状態、あるいは解析いつまでたっても来ないよと、そういう状態で待ってるっていうのはかなり辛いわけです。まあ、一方、常に相手が何してるかっていうのをずっとこうメールとか電話で状況を調べるっていうのは、相手にとってはまあプレッシャーだったり、こう監視されてる感じがあるわけですね。で、あのスマートフォンにインストールするアプリでカレログっていうのがあって、あの彼の GPS 情報をずっと追いかけるっていうツールがあったらしいんですけど、まあ、要はこの中間になるような、まあ、こういったインターフェースが必要だろうと。それが、遠距離恋愛というか共同研究をうまくする手法なんじゃないかと。じゃあその研究者のさりげない行動っていうのは何でしょうねということなんですが、ウェットの研僕はドライの研究者で実験も少しはしたことがあるんですけども、ウェットの研究者がさりげなく結構労力割いてることっていくつかあって、その一つが、まあ、実験するまでに試薬を作るのに結構時間をかけていたりだとか、それがあのエクスパイアしないように定期的に作るだとか、あとそれが納入されるまでの時間を計算して実験を準備しないといけないとか、僕らはコンピューターがあってそこからすぐ仕事を始められるんですけども、そういう、ものにディペンドして研究するっていうことの、苦労っていうのが結構あります。あとはその機械が、僕らはコンピューターを使うときは自分である程度メンテしたり作ったりすることができるんですけども、分子生物学の実験でサマルサイクラー自分でバラして組み立てれるって人ほとんどいないわけですね。で、そういうところに結構あの時間を取られてるっていうことも、苦労としてよく聞きます。で、その他には例えば PCR がどのぐらいの時間かけてデータ出てくるかとかっていう感覚をドライの人がどのぐらい持ってるかですね。例えば次世代シーケンサーがどのぐらいの時間ランしてるかっていうのを知っているかと。で、今100ベースペアエンドでやると2週間ランするわけですね。で、ジーンチップだったら3日でデータが出てくるとか、そういうような時間的な感覚がなく僕らには ATGC が届いてるっていう状況です。で、それがクオリティがいいとか悪いとか突っ返すわけですけど、そこに結構時間がかかってるんだっていうことを知ってるかどうかっていうのも結構違いますね。あとそれぞれのウェットの研究者がどういう論文をフォローしているのかっていう興味っていうのもドライの人と結構違うんじゃないかと。で、ウェット側の、日常っていうのはまあこういったことがあると思います。で、じゃあドライ側はどうかっていうと、まあこれもいろいろあると思うんですけども、先ほどあのコンピューターあればすぐ計算できるんでしょみたいなことを自分でも言ったんですけど、実はそうではなくて、コンピューターが来てもただ OS がインストールされている状態で、そこに、OS のバージョンアップにずっとついていったりだとか、ソフトウェア解析のソフトウェアのバージョンを保ったりとか、それが例えばものすごい数のライブラリにディペンドしているようなバイオパールっていうものがあるんですけども、そういうものを維持するのは結構大変なことです。だから昨日まで動いてたソフトが今日動かないっていうことをウェットの人に伝えるのは結構難しいことですね。で、そういうものもあります。で、あと、まあ、計算機じゃなくて理論とかやってる人だと、あの実験のように手を動かしてればいつかデータが出るってことではなくて、あの
アイディアがポッと浮かぶかどうかっていう、でそれはもうどのぐらいの時間かけたら思い浮かぶかわからないっていうこともあるわけですね、理論研究なんかでは。でそういうところは、どのぐらい時間かかりますかって聞かれるんですけど、まあわからないですよね。そういうこともある。でそのわからないってことを伝えるのは結構難しいと思います。でプログラムを、どのぐらいの速度で書いてるのかっていうことも結構わからなくて、こういう作業には簡単にできるけど、こういうものは一から作らないからといけないから難しいっていうのは全然ウェットの人は知らないわけです。で、あと、まあ、ウェットでも新しいプロトコルが出たらそれをこう習得するっていう部分はもちろんあるんですけども、計算機とか理論の場合、まあ、だと、まあ、勉強する普段勉強すること実は結構いっぱいあって、プログラミング言語とかライブラリーがどんどん新しいいいものが出てきます。で特に、最近だと機械学習の手法を学んだりだとか、それをビッグデータに対応するためにどうしたらいいかっていう新しいパラダイムがたくさんたくさん毎日のように出てきて、で それを試してどれを習得するべきかっていうのを考えながら、学習していくっていうステップが結構あるんですけど、そういうのもやっぱりウェットの人からするとよくわからない。ウェットはなるべく枯れている技術で安定にデータ出るものを大切にしますけども、ドライは、最先端についていくってことも同時に、結構やらないといけない部分もあると。で、それに絡むんですけど、バイオロジーの論文だけ読んでいてもいけなくて、計算機の論文を読んだり数学の論文を読んだりとかっていう、まあ論文の興味のところも結構違うと。でそれを、こういった両方のさりげない行動っていうのをいちいちそれぞれこう生活のリズムが異なっていく中で共有するってどうしたらいいんだろうっていう問題がやっぱりあって、こういうところが通じ合ってるから共同研究のをするときにコミュニケーションの、フレームワークとして相互理解っていうのが役に立つと思うんですけど、こういうものを、共有しないといけない。で Google プラスについては犬くんがさっき大体説明したと思うんですけども、要はクローズドなツイッターみたいなもんですね。で、もちろんオープンにもやれるんですけども、一つとしてはこの特定の人物にだけ向かって、つぶやくことができると。でその特定の人物を最初からこうクラスタリングしておくことができて、それを Google プラスではサークルと呼んでいます。で、これ、僕の Google プラスの画面のキャプチャーなんですけど、ここに、Twitter みたいにタイムラインがザーッと流れてるわけですね。でこちら側にそのサークルというのがあって、友達とか知人とかフロー中とか、これ最初からできてるやつですけど、それ以外に、ちょっと白抜きしてますけども、いくつかこうあって、例えば、僕はコラボレーションでシングルセルの RNA シーケンスっていう技術を開発してるんですけど、そのコラボレーターが入ったサークルがあったり、いくつかそういったものがあって、実際に共同研究に、こういったものが使えるんじゃないかという話が今日のメインです。でじゃあ Google プラスじゃないといけないのってことをについて話すんですけど、まあ、他の、メディアと比べてみるとこういった違いがあると思います。例えばメールでなんかこういう論文見つけたよって来たらどうしますかね。やっぱ読んでから返事しようかなとか、うん、ありがとうって打つのかなとかちょっとなるじゃないですか。だけどタイムラインに流れてるだけだったら、まあお礼をする必要はないんじゃないかなとか、そういうところはまあ気軽になると。で、まあよっぽど自分の役に立ったなと思ったら、このプラス1ボタンを押しておけば、まあ気づいたよっていうことにもなるし、わざわざ返信をしなくてもいい。こういう気軽さがあります。で、これが電話だったらどうかと。電話だったら、それこそ生活の時間が一緒じゃないと。なかなか難しいし、実験室にこもってる場合は連絡がつかないわけですね。でドライの人は起きてないかもしれない、まだラボに来てないかもしれないわけです。で、だからと、
電話っていうのはそういう同時にいないといけないっていう問題があります。で、チャットの場合は両方同じチャットのソフトを立ち上げといて、でいつでもつながってますよ感っていうのが非常に強いですね。だからちょっとストーキングなイメージが強い。だからよっぽど仲良しじゃないとこういうのは難しいかなと思います。でそれぞれの現状をじゃあブログに書くかっていうと、また長文で書くのもめんどくさいし、どこで立ち上げるかとかそういう問題もありますし、ツイッターでももちろんいいんですけど、あまりにもオープンすぎるので、この人たちだけに今は言おうみたいなのは難しいと。で一方 Google プラスは結構 Gmail、 Google のメールサービスを使ってる人が増えてるので、 Gmail でメールチェックするついでに Google プラスも見たろうかなっていう人が、いるので、その場に、人を集めるってことをしなくても結構ウェットの人も見てくれるっていうメリットがあります。で具体的な例として、先ほどのシングルセルのチームでこういうのをやっていて、その技術とは直接関係ないんだけど、その技術を使って何か分かった時に検証に使いたい技術の論文とかっていうちょっと離れたようなものに関しても、つぶやいておいて、あそういうのがあったんだっていうのをみんなが、マイルドに共有し合うっていうことに使っていたり、あるいは実際に実験技術、こういうアイデアを使ったらこういうデータが出るんじゃないかっていうのはここで議論できたり、実験機器のトラブルで今実験が止まってるんだと、でそれを、実験しない僕にも共有されているので、その間まあじゃあしょうがないから待ってるかっていう気になれるっていう、こういう日常が、さりげなく共有できるっていう状況に今なっていて、楽しく共同研究ができています。で、まとめると、その共同研究をしていく上でいくつか共有しないといけないものっていうのがあって、それはまず何に興味を持ってるかっていうのが一致してないと、興味を、一つにしているので共同研究するはずなので、ここは非常に大事で、そのここが結構注目されないことが多いんですけど、それぞれが何が苦しくて何が楽しいのかっていうことも自然と共有できるっていうのは非常に素晴らしい。で技術が全然違う人が集まった時に時間の感覚っていうのを統一するのは結構難しいんですけど、これも自然にできるようになっていくと。で時間だけじゃなくて、お金とかいろんな、コストに関しての、リソースの感覚っていうのも共有されていくっていうのは、非常にいいので、こういったツールを使うといいんじゃないかという話です。で遠距離恋愛も多分同じ問題なと思うんですけど、共同研究もその相互理解っていうのが大事だと。で、理解が進んでお互いをリスペクトしている状態で何かが、一緒にできるようになっていくっていう点では、共同研究も多分遠距離恋愛も同じで、それを、支えるツールとして Google プラスっていうのは非常に面白いんじゃないかと思っています。で、Google プラスを使って、楽しく共同研究ができたらいいんじゃないかなと思います。で最後にちょっと話変わるんですけど、NGS をやってるって話をしたんですけど、 NGS 現場の会っていうのを僕らやっていて、今そこに大会長がいて、お前喋るんだろうなって顔してるんで言うんですけど、5月に大阪で大会をやります。でいろんな分野の人が集まって共同研究するのが大切な分野なので、全く関連がないわけではないと思うんですけども、ぜひ興味のある方はこちらの URL で、続きはウェブでお願いします。以上です。どうもありがとうございました。